番組はご覧の天才の提供でお送りします。ゴジラ。本当だ。こちらでは間違いないでしょうか。確かにね。ああ、卵も、ああ、ああ。現金をお入れください。領収書が必要なお客様はお釣りをお取りください。お釣りをお取りください。
すみません。はい、失礼します。ばらくそのままでお待ちください。しばらくそのままでお待ちください。
海道新幹線が一部区間で運転を見合わせるなど交通にも影響が出ました。ゆっくりとした速さで進む台風10号。木曜日以降、九州などどうも